はい、どうもこんにちは。今回ですね、ゴールデンウィークを利用して新潟県の新発田市にある新発田城に遊びに行ってきたので、その様子をお送りしたいと思います。新発田城は築城年月に関しては正確なものは不明とされているようですが、どうやら鎌倉幕府設立に功績のあった佐々木氏の所流である新発田氏が築城したと伝わっているようです。その後も新発田氏の居城として続いていき、戦国時代には新発田氏家への乱で上杉家を大いに苦しめ、あわや滅亡の寸前まで追い詰めたんですけども、最終的には上杉景勝により討伐され、お城は落城、新発田氏も滅亡となっています。その後江戸時代に入り、溝口氏が新発田藩を立藩、その際にお城も再建されて現在に至っています。ですので、このお城に関しては基本的な縄張りは江戸時代になって再建されたものと思われます。矢倉と門に関しては現存しているものもあり、天守として利用されていた三階矢倉に関しては復元のものを見ることができます。はい、それではですね、こちらが国の重要文化財に指定されている本丸表門になります。2階部分には格子窓と石落としがあり、いやぜひね、下から眺めたかったんですけども、鎖で封鎖されていて、残念ながら入ることができませんでした。で、横に移動して入り口を探しに行ったんですけども、はい、ご覧ください。開場時間が9時から午後の5時までということで、現在時刻5時15分ということで、残念ながら入ることができませんでした。はい、それではですね、こちらが新発田城の縄張り図になります。おそらくこちらの縄張り図は江戸時代に入ってからのものと思われるんですけども、本丸があって、南側に二の丸、三の丸、北側には小丸というんですかね、古丸ではないですよね、が続いている作りになります。なので平城でありながら連閣式になるんですかね、細長く伸びたようなお城の作りになってますね。川を天然の堀として利用していたようですので、もちろん防衛に関しても考えられていたんだとは思うんですけども、この図を見る限りではあまり堅固なお城ではなかったのかなというような気がしてしまいますね。あとちょっとね、見づらいんですけども、三の丸の門に関しては升型小口になっているのかなというような感じがします。ちょっとこの写真でも見づらいんですけど、これはね、実際今行った時にもかなり太陽の反射があってですね、よく見えなかったんですよね。ちょっとね、残念ですね。もうちょっとなんかね、綺麗に写真撮れればよかったんですけども、お城の前景に関してはこのような形だったようですね。はい、それではですね、こちらが現在のお城の姿になります。現存している櫓と再建の櫓、あとは当時から使われていたとされる本丸の表門があります。で、このお城の非常にユニークな特徴として、お城の中が自衛隊の新発田駐屯地になっているんですよね。なのでお城と自衛隊を同時に見ることができる戦国自衛隊の城と呼ばれているようです。いやー、本当にね、この自衛隊もね、もちろん大好きですし、お城も大好きなので、同時に両方楽しめるこの新発田城、素晴らしいと思います。はい、それではですね、この今画像で示しているところに、まあなんて言ったらいいんでしょうね、小山というか、少しお堀の中に突き出た島みたいなものがあったので、ちょっと行ってみたいと思います。ここからだといい感じにね、お城が見えるんじゃないかということで、フォトスポットに良さそうですね。お堀の水はまあまあ汚いですね。はい、で、石垣が、これが確か江戸時代だったかなに崩れたみたいで、その後再建された石垣のようですね。ピシッと綺麗に揃ったいい石垣ですね。で、その上に櫓があるということでですね。じゃあせっかくなので、お城の周りをですね、ちょっと散策していきたいと思います。お城に沿って歩いていけるんですけども、結局移動できる範囲っていうのが今画像でこう出しているここからここまでなんですよね。なので本当にお城のね、まあ中に入っても結局奥がすぐに自衛隊の基地になっているので、まあ外から見てるか内から見てるかぐらいの差しかおそらくね、ないんじゃないかということにしたいと思います。で、ここが新発田城址公園になるのかな。ちょっと犬の散歩とかをしてる方がね、いっぱいいらっしゃるところだったんですけども、櫓はすごくね、立派なものが残ってるんですけども、で、まあ石垣もね、残ってるんですけど、城壁みたいなのはね、なんとなくこう柵みたいなのがされているだけなので、まあちょっとそこはね、残念ですね。で、このお城、非常にですね、見てて楽しいというか、こう見応えがあったのが、まあ立派な櫓があるっていうのはもちろんね、素晴らしいことなんですけども、この城壁って言ったらいいんですかね、この石垣がギザギザ、あの稲妻マークみたいな配置になってるんですよね。これっておそらく防衛上の工夫になると思うんですよね。ここから攻撃をすると、まあ要はですね、石垣を登っている敵に対して側面攻撃を仕掛けることができるので、
まあ、きっちりとね、やっぱりその辺はお城らしく、実践的な、この、まあ、なんていうんですかね、特徴というか、工夫も取り入れられているお城でした。お堀の幅としてはおそらく15メートルぐらいですかね。25メートルプールよりは短いような気がするので、まあ15メートル程度なのかなということで、お堀の幅としてもあまり広いお城とは言えないかもしれないですね。まあもしかしたら今こうね、埋め立てられて短くなってるのかもしれないですね。もっと前世紀は幅の広いお堀があったのかもしれません。さて、この柴田城なんですけども、さっきも言ったように戦国自衛隊の城として有名なのと、あと桜の名所でもあるみたいですね。まあ、ゴールデンウィークに行ったので完全にね、桜はもう葉っぱになっていたんですけども、ぜひ桜の時期もね、行ってみたいなと思いました。戦国時代の柴田重家の時に、その上杉家に対して反乱を起こして、まあ、かなりね、こう、上杉家を苦しめたかと思うんですけども、その時の縄張りってどんなんだったんですかね。ちょっと今はね、想像もできないですね。はい、それでは大手門の方に戻ってきまして、お城のちょうど向かい側に安部茶屋っていうのがありました。でこれなんだろうなと思って入ってみたんですけども、どうやらですね、堀部安部という人をまあ記念したというか祀っていると言いますか、そう、銅像もあったりしてちょっとした公園みたいになってたんですよね。で堀部安部ってなんだっけ、聞いたことあるなってこの時にずっと考えたんですけど、結局ね分かんなかったんですけど、後で調べてみたら赤穂浪士の討ち入りの時の一人みたいですよね。その一人が柴田の生まれだったようで、それでここに銅像が立っているようです。あとですね、公園の中に、まあ、何箇所か柴田城の再建計画応援しますみたいなこう旗が立ってたんですよね。いや、これはぜひ頑張ってほしいですね。このお城本当にね、まあ、今回非常に残念だったんですけど、中入れなかったんですけど、もうちょっとね、こういろんなものが復元されると、まあ来た時にね、非常に楽しいと思うので、ぜひそうなってからまたね、訪れてみたいと思います。ただやっぱり個人的には戦国時代の柴田重家の時の柴田城をね、再現してもらえるとありがたいかな、なんていうふうに思います。最後になるんですけども、この櫓なんですけど、しっかりね、石落としもありました。やっぱりこの辺はね、ただの、まあ何て言ったんですかね、市役所ではなく、戦うためのお城としての設備も残っていました。はい。それではですね、お城の、まあご紹介といいますか、お城に行ってきた報告はここまでとなります。はい、それではですね、お城巡りが終わったので、お楽しみのラーメン屋行ってみたいと思います。今回ですね、まあ、車で15分ぐらいの新潟市にある麺屋雷味さんに行ってきました。で、頼んだのがこちらの雷次郎になります。がっつり系もがっつり系ですね。で、この雷次郎なんですけども、ニンニクだったり、辛ニンニクだったかな、あとは生姜っていう風にフレーバーを足すことができるんですよね。この今左側にレンゲに乗ってるのが、私ちょっとニンニクダメなので、生姜にしたんですけども、これがね、本当に美味しかったです。一見するとね、結構油がっつりなのかなと思ったんですけど、案外スルスル食べれちゃうんですよね。で、しかも麺が2玉まで無料で増やせるということでですね。まあ本当に、まあもちろんね、2玉挑戦したんですけども、まあ、かなりお腹いっぱいになりました。で、途中でこうやって生姜を足して味変を楽しみながら食べることもできますし、まあね、もう溶かしちゃってもいいと思います。で、最後ね、もうお腹いっぱいになって、さすがにスープはね、全部飲めなかったんですけども、こんな感じのね、スープになります。これ、魚介系なのかな？正直、ラーメン大好きなんですけど、あんまりね、なんか、魚介系とか、節系とかってよくわかんないんですよね。まあ、でもね、一つだけわかるのは、このラーメンめちゃくちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。ということで、また次回ね、どっかのお城に行きたいと思います。それでは最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。